伊藤健とか TV。 はい、恋をせず。前回ね、いちごだったじゃん。なんかね、パイン味とかっていうのが出てたから、ラムネのやつ買ってきちゃったんだけど、これどこの会社から出てる。ちょっと画面通すと見えないんで、ちょっとね、なんだこれ、どこだこれ。炭酸飲料、え、旗光線株式会社って書いてあるな。ほらここね、ふん、あんまり聞かないところだけど、ちゃんと間違いなく美味しかったですよ。まあ一応開けてみましょうか。これゴミが出んだよな、いっぱいな。これね、ペッて上をめくるとこういう風な感じの、これ出てくるんだよ。で、上ほらビー玉が詰まってるんで、でこれね、このここのこれをあって外して、輪っかの方は横に置いて、これこっちに置いてやるんだけどさ、こうやってね、これをこう押すと、ラムネの玉が開くんだけど、これ絶対ね、前回なんかもうブシャーってなって、なんか3分の1それ言い過ぎ。なんかね、結構こぼれてんだよ。ちょっとおじさんね、さすがにちょっとこう人生経験長いですから、前回の失敗も踏まえて、こうやってこうチーチーをね、こうやっていくよ。うわー。レンズ飛んだ、ほら最悪や、もう。本当にもう。これね、多分、あれだよ。うわ、パインくせえな、もう。超パインくせえ。これ、レンズが、マジかい。どうだい。もう、何すんだよ、ラムネ。ほら、これ結構減っちゃってんべ、これ。前回も言いましたけどね、ここに2つ、こう、穴ありますよね。穴じゃない、へこみありますよね。ここに、こうやって入れます。いかん。いつまで入ってんだっていう。うわぁ、パインの味だ。あ、匂いだわ。うん、はい、失礼。いや、もう掃除大変。これ外で飲まないとダメかも。でもね、祭りなんかにこういうのあると嬉しいよね。このプシャーって出るのがまた楽しいよ。キャーなんて女の子に言ってもらっちゃってるからさ、ウキウキしちゃう感じ。そんなのキャーって言わしたいだけだろって話だけどさ。ね、道玄坂 TV の方では、お笑いあり、あとなんだっけ、怖い話あり、告知ありという風な形になってますので、できればチャンネル登録していただけるとありがたいです。そしてですね、まあ、またなんか、こんなドリンクあったぜとかっていう情報があったら、ちょっと笑い話してほしいかもね。はい。味的には、まあ、前回のイチゴと同様、なかなか美味しいっすよ。はい。ただこれ、本当に下に何か置いてやらないで、絨毯の上とかでやったらお母さん叱られてるから、ね、その辺よろしくお願いします。ではでは、道玄坂 TV!